さあ今回はこちらのゲーム日の当たる村ですね。こちらのゲームがですね、なんと女子中学生が作ったフリーゲームということで、なんかねほんわかとしたね世界が繰り広げられてるみたいなの、まあもうこれ画面を見てわかるよね。この画面見てわかると思うけど、結構なほんわかした感じの雰囲気らしいです。なので今回はですね、いつもはねいろんなフリーゲームやりながらね、こう結構鋭いこうツッコミを入れながらね、まあまあ口悪いっすよ正直、私まあまあ正直口悪いです。だからもう今回はちょっとね、心穏やかに優しくふんわりとしたほんわかなそんな実況プレイを心がけながら、この、中学生女子の方が作ってくれたまあねゲームを楽しんでいこうかなと思いますので、皆さんどうぞよろしくお願いいたします。それでは行きましょう。始めからこれか。 OKOKOK 始まりました。 BGM ずっとねえんだなこのゲームBGM ずっとねえな。なんか主人公とかこう隣のやつもなんかこう体操の時に隣の人と腕当たらないように横広げるみたいな運動ずっとしてる。いいんですよそんなことは。どうでも行きましょう。物語はとある村から始まります。どうやら普通の村とはちょっと違うようです。ほう、何が違うって言うんだよ。教えてみやがれ。教えてはくれないんだね。そうかい。あー、移動できる。お、移動できますね。じゃあ行きましょうか。早速これ話しかけられるのかな。あ、お母さんだって。おはようトム、やっと起きたのね。はい、起きました。おはようございます。今日はいよいよ待ちに待った大切な日ね。なんだなんだなんだ。あなたは大事な役目を果たさなきゃいけないのよ。詳しくは魔女様にお話を聞きに行ってね。はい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 、魔女様にお話を聞けば今日の主人公がやることがわかるってことか。なんだろう、何をするんだろうこの主人公。なんも取り柄なさそうな感じの見た目してるけどな。うん、ダメ、こういうこと言っちゃダメよ。こんなこと言っちゃダメ。そんなダメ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 。うん、この主人公がいろいろ多分この世界を変えてくれるんでしょう。そういうことですよきっと。あ、このじゃあお父さんに聞いてみようかな。おはよう、今日は忙しい日になるだろうがしっかりやるんだぞ。はい、頑張ります、ありがとうございます。お父さんはねいい感じでこうね、励ましてくれたね。これが、夫婦のあれか、ベッドか、夫婦の寝室と、ここにねベッドが2つあるってことはさ、これ子供2人いるってことなのかな。兄弟がいるってことなのかな、この主人公に。誰なんだろう兄弟、弟とか妹とかなのかな。それがちょっと気になるね。うん、さあさあさあ、じゃあ行きましょうか。とりあえず町に出て、魔女様がどこにいるかどうかっていうところだよね。それがちょっとまだ分かってないけど、とりあえずいろんな人に話聞いてみようか。女の子、あたちお子ちゃまだけどコーヒー飲めるのよ、すごいんでしょ。それは普通にすごいと思う。まあ角砂糖10個入れてるんでしょけどね血が全部糖になっちゃう、それ毎回やってたら。10個、はあ、それはもう角砂糖単体で飲んだ方が美味しいんじゃないでしょうか。はい、じゃあこっちに聞いてみましょうか。あ、男の人、実は僕違うカフェで働いてるんです。今日はオフなのでコーヒーを飲みに来ました。お、視察会。ここのコーヒーはとても美味しいですね。うちのより美味しいんじゃないかな。そんなこと言っていいのかい。めちゃめちゃネガキャンしてくるじゃんこの人自分の働いてるカフェめちゃめちゃネガキャンしてくる。はい、じゃあこっち聞いてみようか。どうも。やあ、コーヒー飲んでいかないかい。おやおや、今日は大切な用事があるのか。じゃあまた今度だね。なんだろう、大切な用事って何なの。コーヒーも飲めないぐらいの大切な用事があるのかい。そうなのそうなの、わかりました。じゃあそれは我慢しましょうか。じゃあこの女の子にも話聞いてみようかな。あ、妹か。はいはいはい。あ、お兄ちゃんどうしよう。あー、農家の鍵なくしちゃった。あらららららら、ママに怒られちゃうよ。このことはママに秘密にしておいてね。わかった、仕方ないな。もしママに言ったら、ま、お兄ちゃんのあんなことやこんなことバラすからね。俺にまず教えてくれそれ。お母さん、なんか農家の鍵なくしたらしいよ。あー、はい、聞く耳持たずですね。わかりました、もう大事なことしか頭に入ってないですね。あのコインちょっと取りに来たら、うわー、これ嫌切りが必要だな。これ嫌い切りがないとこれ先行けねえな。ダメか、しょうがねえな。じゃあそのまま行くか。こっち側もちょっと見てみようかな。主人公の家めちゃめちゃ広いなほぼこの村の全体占めてるじゃねえか。なんか魔法陣みたいなのがある。これ通っていいのかな。よいしょ。あ、通れない、完全に通れないようになってるわ。じゃあもうこれ下に行くしかないのかな。ちゃんとこれ道しるべがあって分かりやすいね、そうなってくると。お、明らかな魔女
お手本のような魔女がいる。これで魔女じゃなかったら俺はもうなんか関係各所方々に訴えますよ私は。はい、聞いてみましょうか。お、やっぱり魔女だったね。よく来たねトム。いよいよお前も役目を果たす時が来たんだね。え、なんだろう。いろいろ話さなければならないので、座ってゆっくり話しましょう。え、何、魔法陣ぐるぐるみたいな感じのやつなのかな。なんか見らない魔女をね連れて旅に出ないといけないみたいなのあるのかな。ドリンクをオーダーしておいたから代わりに持ってきてくれないかい。あ、はい、わかりました。ドリンクをオーダーしていたんですね。じゃあもうさっきのところで渡してくれたらよかったじゃねえか。分かってんだったら、大事な日って分かってんだったらさっき渡してくれ。はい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 、キャラメルキャラ、かわいいもん注文するな。はいはいはい、じゃあもらって行ってみようかな。おばちゃん持ってきたよ、キャラメルマキアート、頼んでたやつ。おばちゃんかわいいね。ちゃんと僕のやつ角砂糖10個入れてくれた。はいはい、お茶の時間にしましょうか。あなたが取りに行ってくれてる間にお菓子を焼いたわ。すんごい短時間でお菓子焼けるのね。さすが魔女だな。ニューヨークベイクドチーズケーキ、結構まあまあ凝ってるやつ作ったね。一緒に食べましょう。はい、わかりました。え、焼くのが早すぎ。やっべやっべ、すべてバレてる、感づかれてる。俺の実況がもう手に取るようにわかってるこいつ。うん、まあすげえ気まずそう。魔法を使ったからね。あー、手に取るようにわかってる俺の実況が。全部言った俺、これ魔法でやったのかなみたいなの。うわー、バレてる。それじゃあ座りましょうかね。ちょっと話し合いましょう。さあ、何を話すんだい。おーっと、ちゃんと斜めに座ってソーシャルディスタンス、しっかりと感染対策ができていますね。正面に座らずに斜めに座る。アクリル板がなかったとはいえ、まあ正面ではないから少しは感染対策ができているというところ。さすがですね魔女。はい、トムが何をすべきなのか説明するわね。はい、わかりました、お願いします。何も聞かれてないからね。そう、朝からね大切な日があるって言われてるだけだから、何をするのか全然わかってないんだよ。教えてほしいね。今日は、太陽様が私たちに教えを授けてくださる年に一度のとても大切な日なのよ。おお、なるほど。そしてトム、今回はありがたいことにあなたがその教えを聞きに行けるのよ。へえ。太陽様のところに行くには、代々伝わる魔法のアイテムが必要だから自分でさ親切だな。そこは渡してくれてもいいだろう。早いな、お茶の時間終わるの。その話をするためだけにこの女にいちいち着席してお茶の時間を作ったの。まあまあありがたいけど、それはねえ、こういう大切なね、そういうまあ儀式が始まる前にこうやって落ち着く時間っていうのは大切ではあるけどさ。え、どうしようかな。この妹ちゃんの鍵も探しに行かないといけないんだけど、妹ちゃんの鍵あれなのかな、あのコインってことなのかな。さすがに違うよね。あの斧がないとここの先行けないのか。なるほどなるほど。じゃあ鍵を結局探さないといけねえんだな。え、どこにあるんだろう鍵。この裏とかにあったりすんのかな。まあなんかどこかしら外に落ちてんだろうね。あ、なんか可愛い小動物みたいなのいる。何あれ、尻尾がでかいな。アライグマみたいな感じかな。この上行ってみるか。とりあえずなんか鍵探しに行かないといけないっぽいな、まず先に。で、まあここの先はこれ行けなさそうだな。岩はさすがに砕けないでしょ。え、鍵見ませんでした。お、太郎。ヘイトム、ミーのラジオがなくなってずっと探してるのに見つからないんだ。トムより日本人みたいな名前してるのに、トムよりなんか日本人っぽくね。太郎、ラジオ英会話を聞かなきゃ英語力が下がっちゃう。オーマイガー、もうねえだろお前ほぼほぼ英語力今の時点で。オーマイガー言うやつ大体ねえんだよ。あー、あれなんかチェーンソーっぽいけど絶対鍵でしょあれ。これ鍵じゃないの。ネジチェーンソーでも鍵でもなくネジ。あ、ネジ、え、何に使うんだろうネジって。そっか、まあ何かに使えるのかな、どこかしらで。え、どうしよっかな鍵。え、お前が飲み込んでたりしない、大丈夫。コケーコココココココケー。あ、機嫌が悪いんだ。お腹でも空いてるのかな。あ、何かあげればいいのかな。この吠える子みたいなやつにも声をかけて。あ、うー、しゃべったしゃまあまあ真摯な喋り方してきた。どうもこんにちは。何、魔法のアイテムを知らないかって。この島にはないよ。もっと遠くの島にあるっていう噂を聞いたことがあるんだ。僕ならその島に連れ。え、マジで。え、直通便あんのかよ。え、お願いを。はいはいはい、何ですか。僕今すごく疲れててさ、泳ぐのも大変だし、ましてや人を乗せてくなんてできないんだ。そうなんだ、めちゃめちゃ噴射してるけどね。とりあえずそれをやめたら疲れるのは収まるんじゃないかな。エネルギーを補給するには
エビが必要。はいはいはい。だから99匹のエビ？おし、え、くれたら島に運んであげるよ。99匹。なるほど、それをどっかで調達して持ってこないといけないのか。ってなってくるとやっぱりあの農家の鍵を手に入れて、で、あの中にあるあの斧みたいなやつをゲットしてからこの左側に行く必要がありそうだな。あ、これダッシュできるんだね、シフトで。オッケーオッケーオッケー。はいはいはい。とりあえずじゃあ鍵を手に入れないといけないのか。この中とかに鍵ない？さすがにねえか。あのお母さんに聞けないのかな、鍵のありかとかさ。あ、魔法のアイテムじゃなくて鍵を探してるんです私今。これ妹ちゃんから何か聞けない？ああ、同じか。そうだな、ここに行けたりしないのかな。これも無理か。まあこっちは鍵がかかってるってなるよね。この先どこ行けばいいんだ。あ、こっち行けるんだってんじゃん。じゃあここちょっと探索してみようかな。お、これなんだ。あ、500円ただのお金だ。うわ、なんかさっきより解像度低めなクジラがいる。あいつも連れてってくれるのかな、気になるな。まあいいか、とりあえず鍵を探したいよね。あ、あれは鍵じゃねえか、さすがに。うわ、また居合切りが必要なやつだ。もうなんなんだよ。お、竹本ピアノ、竹本ピアノがありますね。竹本ピアノの竹本さんがあの CM に出てるあのおじさんが鍵くれたりしないかな。ないか、さすがに。ここは宝箱を開けた。あ、エビ5匹。あ、こうやって個別にじわじわ集めていく感じなの。あ、そうなんだ。パンを手に入れたじゃねえんだよ、それ別の人の家のパンなんだよ手に入れたじゃねえんだよ、勝手に入って盗んでんだよそれは。お、お湯と水がしっかりと出てくる蛇口ですね。で、二口のコンロと、で、大きめの冷蔵庫、いいですね。はいはい、その隣に本棚があるっていうね、なかなかそのね構造はしないよね。キッチンの隣に本棚っていうね。で、ベッドがあると。まあこの人のあれなのかな、家なのかな、聞いてみようかな。弱ったな、うちの鶏が逃げちゃったよ。待ってろ、どこに行ったのやら。あ、さっきの鶏いましたよ。これ連れて行けばいいのかな。あ、あのパンをあげて連れて行けばいいのかな。そしたらなんか忠誠心が上がって俺のことついてくるようになって、で、あの男の人にあげればまたなんかエビとかくれたりするんじゃない、報酬として。はい。あ、ちぎったパンを投げつけるな丁寧にあげろ、丁寧に。むさぼり食っている言い方が悪いな、なんかあれあれ、このゲーム女子中学生の方が作ったものじゃないの。なんかほんわかした雰囲気なのに文章が全然ほんわかしてね。みるみるうちにパンがなくなっていく。それを見ながらトムもちょっとパンをかじった。なんでつまみ食いしたんだ。このパンは何、まあまあの味の。失礼、すごく失礼。ニワトリがついてき方、頭の上なら乗ってなかった、ごめん。濡れ着の着させるところだった、頭に乗っかってるっていう濡れ着の着させるところだった。危ね危ね危ね。ちゃんとついてきてくれてる、かわいい。ニワトリでっけえな。まあ、とりあえずこの男の人に話しかけて、でこれでなんか報酬でくれるんじゃない。どうだい、怒涛に迷うところだったよ。俺にこれをあげよう。なんだい、いらない。は、重いものを軽々と持ち上げられる。あ、岩だ、あそこの岩だ、これで持ち上げられるんだ。はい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 。いや、よくできたゲームだな、何気なく。いいねいいね。じゃあここでこれで、あー、怪力来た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 。これでこっち来れるのか。で、あ、リスネズミ、これ話しかけられるんだね、普通に喋るんだ。もう世界観よくわかんねえや。この前お腹が空いた時のためにどんぐりは埋めたんだよね、でも見つからなくて困ってるんだ。あー、なるほどなるほど、埋めたのはいいけどどこに隠したかわからなくなっちゃったと。バカかお前は。忘れないように赤い花に囲まれている場所に埋めたのに場所自体忘れちゃったんだよ。見つけたら僕に教えてね。わかりました。赤い花に囲まれた場所に行けばいいんだね。にしてもなんかあれだな、あの鶏だけこの世界では、この世界の動物喋れねえんだ。なんかあれだな、アンパンマンの血泉を感じるな。何あの笑顔のテレビ、世界一視聴率低そう。こんにちは、これも喋れるのかな。あ、なんだ、何これ、なんかテレビやってる。あ、いろんなテレビがこう映られるんだ。へえ、これは局がないやつと、世界一視聴率が低い番組と、うん、2番目に視聴率が低い 番組だねこれ絶対に。よし、どこかに銀の扉があるらしい。その扉の先にはすごく難しい迷路があるそうだ。ゴールまでたどり着けた人はいないんだってね。あ、そうなんだ。なるほど、これからやっていくことにはなりそうだな、その迷路も。この人にもこう聞いてみようかな。こんにちはトムくん、うちは、全員
太陽様の教えを楽しみにしているわ、頑張ってね。うわー、なんかプレッシャーかけられた、最悪。うわー、荷が重くなりましたわ、肩の荷すごく重くなりましたわ。太陽様に会えるなんていいな、私も一度お会いしてみたいわ。あー、これ選ばれし者しかダメなのかな。お、パスワードを入力しないといけない番組。あー違うわ。あー、なんかさっきの2番目に視聴率が低い番組の模倣番組みたいなのやってる。お、コマンドプロンプト、急なコマンドプロンプトだ。え、そしてこの家の人サウスポーなんだ。マウスが左側にある。サウスポーなのか、それともこれあれかな、作者がサウスポーなのかな、だからそれに合わせてなのかな。まあいいや、この人にも話しかけてみようかな。どうも、いらっしゃいませ、最近不良だからエビしかない。あ、そのエビが欲しいんですよ店員さん。10匹セットしか商品がないんだ。1000円だけど買うかい。うわ、500円しかねえ、買えねえじゃん。そっか、これは鍵じゃねえや、鍵と一緒に金とも集めないといけねえんだな。いや、マジか、困るねそれは。ってことは、まず一番最初に先決としてやらないといけないのは、あのリスのことをなんか聞かないといけないというか、あのリスの言ってた赤い花のなんだ、囲まれた場所のやつをやらないといけないんだね。はいはい、あ、こっちになんか露骨な何かがある。ここはまた居合斬りがないといけないところだな。小さな目が生えている。で、十字架みたいなのがあるね。これはまた何かしら使うのかな。この先は何かあるの。ここは何もないのか。こっちとかは、え、隠しの何かがあるとかなのかな。なんかまあまあ八方塞がり感があるんだけど、とりあえずなんか赤い花に囲まれた場所を探すか。それがなんか一番先決なのかな、今やるべきこととしては。そうだよね、赤い花に囲まれた場所ってどこなんだろう。ここら辺とか、苔、ここ、こいつは関係ねえな。なんだろう。あのクジラって話しかけられたっけ。いや、でもいけ、あ、なんか明らかにそれっぽいのあるじゃない、ここにあるでしょう。来た、じゃあこれをリストのとこに届ければいいんだな。オッケー、やっほー、届けに来たよ、見つけたよ。お、お礼にいいもの。あ、カマ、それが一番欲しかった。お前マジ天使、神様、最強。うわ、もう一生崇める、もう一生土下座する。もうなんか君と話すとき毎回膝立てついて話すわ。膝をもう地面についてお話しいたします。手もなんならつけちゃいます。手のひらとかも地面にべったりつけちゃいます。うわ、マジでいいやつ、本当に。それが一番欲しかったんだよマジ。あー、ここか、鉄の扉の先。はいはいはい、ここは鍵がかかってるから、まあ後からかな。とりあえず下のところから見てこようかな。うわー、これで行けるところが本当に広がる、めちゃめちゃ広がる、本当に助かる。あれだよ、あれ、あとお金、これでエビも買えるんだよな。で、あと他にあったよな、居合斬り必要なところ。どこだったっけ、魔女のところは特にないよね。特にないね。うわー、これで広がるだ、ありがとうマジで、助かるぜ。うわー、人生の中でリスに感謝する日が来るとは思わなかったわ。で、まあとりあえず先に1000ゴールド集まったから、エビを回収しに行こうかな。でも10匹しか取れねえんだよな。あ、ラジオがあそこにあるね、あれも取りに行けるか。1000円だけ買います。オッケー、10匹手に入れたぞ。今何匹手に入れてるんだ、ちょっとアイテムで見てみようか。15匹手に入れてるね。もう少し手に入れないといけない、あと80匹ぐらい。結構大変だな。これは何なんだ。あ、ラジオを手に入れた。このラジオは何かに使えるのかな、ちょっと見てみるか。赤い可愛いラジオ。あ、特に何もねえな。何だろう、何に使うんだろうな。あ、話しかけられるね、ちょっと聞いてみよう。チビクジラ、いや、ちょっと君に頼みがあるんだ。なんだい。昔僕がまだ、水族館にいた時、仲良しだった飼育員さんがオルゴールをくれたんだ。ほう。でも僕ってクジラだからゼンマイが回せなくて、一度も聞いたことがないままオルゴールが壊れちゃったんだ。ああそうなんだ。だからこのオルゴールの修理を君に頼みたいんだ。あ、オルゴールの修理したところで君回せないだろ。壊れたオルゴールを手に入れた。はあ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 。え、誰か修理できる人がいるのかな。修理屋さんみたいなのがあるの、それとも俺の方でやるのかな。ってこと、まあいいや、とりあえずこの人にも聞いてみよう。いろんな人に話を聞いてみようかな。品切れか。お母さんができたりしないかな。あ、無理か。ちょっと一回実家に帰ってみるか。まあ、とりあえずなんかネジみたいなのはアイテムであるからさ、これでどうにかなりそうっちゃなりそうだよね。これでさ、なんかアイテムと掛け合わせるとかできねえもんな。うん、できないもんね。
オッケーオッケーオッケー。じゃあちょっと誰か、あ、え、あ、そうだった、君ラジオのどうたらこうたらとか言ってたね、忘れてたわ、ごめん、ラジオ渡した。はいはい、ありがとうありがとうありがとう。どうの鍵来た来た来た。あ、これあれじゃない、朝拾ったんだって。朝拾ったものを俺に渡すってよくわかんねえけど、まあいいや、ありがとう。いやちょうどよかったちょうどよかった、見つけたよ。オッケーオッケーオッケー。いや任せろって、妹のためなら何でもかんでもしますよ。そりゃもう手取り足取り腰取り全てやりますよ。斧を手に入れた、来た。これはだいぶ進んだぞ。ここでここに行けるわけだ。そうそうそう、でこっち行って、あ、オルゴール屋さんがあるじゃねえか。おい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 、こんなところに偶然オルゴールを修理できるようなお店が存在するじゃありませんか。偶然だね。どうもこんにちは、いらっしゃいトムくん。なになに、オルゴールを直してほしい、ちょっと見せて。壊れたオルゴールを手渡した。あ、ネジが4本。はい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 、ネジ今何本あるの。2本か、全然足りねえな。あと3本。宝箱、あ、エビ5匹、ありがとう。宝箱の中にエビ5匹を入れてるオルゴール修理屋さん、ありがとう。本当に助かるな、偶然すぎるな。よし、あと2個か。どっかあったよな、でも確かどこかしらでは見たよね。ネジあと2個、どこだったっけな。なんかこの右上側にもあった気がするんだよな。あ、あれだ、なんかこっちなかったっけ、なんか居合切りしないといけない場所でなかった、ないか、あっちやねえか。あれ、どっかなかったっけ。あ、あだだあだだだ、これだこれだこれだ。これで3個目か。あと1個どこだろう。あと1個あと1個。あと1個があればオルゴールドで修理できて、で、あのクジラからなんかエビもらえる可能性あるもんね。うん。そうなったらもう一気に進むんじゃねえかな。とりあえずはね、あれだよね。あのクジラに乗せてもらうところからだよね。この村を離れないと、あの魔法で必要な、その太陽様に会うのに必要な、物は手に入らないわけだからね。そうだから、とりあえず今見つけるべきはあとネジ一つ、どこにあるかどうかというところなんだけど、あれどこなんだろう。銀の鍵も見つけないといけないんだよな。だってね、銀の鍵見つけてこの巨大迷路をね制覇しないといけないから、これまだ見つかってねえもんな、銀の鍵ってね、見つかってねえよな。だから銀の鍵も見つけないといけませんというところだよね。これで何もできないんだな、小さな目。これ何かできそうなんだけどな。後から世界中みたいなのができるのかな。ユグドラシルができるのか、もしかして。ここら辺も特にないだろう。あとネジ1本なんだが、あ、違う、このなんか左奥いなかったっけ。あるね、あれどうやって行くんだ。こっちか、あ、こっちから回れる、もしかして。あ、ここで斧で破壊できるのか。はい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 、来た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 、一気に進んだぞ。いいねいいね、これでじゃあオルゴール屋さんに行ってオルゴールを修理してもらおう。いや、あのこのゲーム無音だからさ、すげえ寂しくなるんだよね、なんかあのさ、まあカットするだろうと思って無言でここまで来たんだけど、すんげえ寂しい気持ちになった。どうも、はいはいはい、お願いしますよ。治った、おお来たー、これで進むぜ。よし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 、じゃあこれでオルゴールを直してもらって次に進めると。いや、いいねいいねいいね、順調だ。オルゴールはどこだっけ。あ、あれだ、ミニクジラだ。あ、何かくれっかな、もうなんかエビ1000個ぐらいくれねえかな。もうさっさとよこしてくれよ、エビ1000個ぐらい。どうだい。あ、はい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 、いいでしょう、そんなこととお安いご用ですよ。聞かしてあげようじゃないの。これ音流れてんのかな。待って、これ俺音消してるだけ、もしかして。そんなことないよね、音消してるだけとかないよね。え、音流れてるはずだぞ。あ、待って、これ音入ってた。待って、俺の耳に音が届いてないだけだ。あ、俺の耳に音が届いてないだけだ。これこんな素敵な音だったんだね、その音聞こえてね。俺ちょっと待って、なんで俺の耳に届いてないの、その音が。え、あ、こういうことか。うわ、マジか、全然聞こえてなかった、最悪。うわー、やらかした。あー、でもオルゴールまだ続いてたわ。よかったよかったよかった。まあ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 、でもまあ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 いいか、まあ、今までね、そんなに音が重要な部分なかったから、このオルゴールを聞けただけでもよかったね。あ、こういう音もあったんだ。何してたの俺今まで、ずっと無音で寂しい中。
いやこれ音聞いたらすげえほんわかするゲームじゃん。この感じもいいよね、このなんかタラララみたいなこの音の感じも。うわ何やってたの俺今まで。何これ、え何の仕打ち、俺なんかした、俺人生でなんか悪いことした、俺人生で悪いことしてなければこんな仕打ちは受けないはずだよ。まあいっか、よかったよかった、でも今のうちに聞いた、最後までこれが通らなくてよかったね。うん、まあでも収録はできてたっぽいからそれだけは本当によかったね。オルゴールの音を聞けてよかった。自分ではゼンマイを動かせないから、この回せないから、このメロディーを胸に刻みつけておくよ。それじゃあ俺にこれをあげるね。はい、波数しっかりと処理してくれてます、さすがです。あなたに連れて行ってもらいたい気分、こんな音楽が流れていたんだね。そうかそうか、ずっと無音の状態でやっていたな、くそー悔しい。あーいい、ほんわかしたゲームだ、ありがとう。はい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 、ということでじゃあ行きましょうか。よしよしよし、じゃあこれを今99匹もういってるんじゃねえかな、いってるよね、ちょうど99匹になるようにくれたからね、ありがとう本当に。さあこれでじゃあようやくね次の町にたどり着けると。上のあれかな、迷路みたいなやつはやんねえのかな。まあいっか、とりあえず後からに回すか。99匹集めましたよ、さあ連れてってくださいよ、西の島行くぜ。さあたどり着く、あここに銀の鍵があるんだ、はいはいはい、あこれでじゃあさっきのところにまた戻って、で迷路を攻略して金の鍵を手に入れて、その先でまた手に入れるみたいな感じなのかな。オッケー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 、じゃあ今度は迷路だな、よーしやってやるぞ、ゴールは目の前だ。いやもうこの迷路も、あなんだなんかいる、こんにちは。誰もゴールにたどり着けないとても難しい迷路を作ってやったぜ。あこいつもリスネズミなんだ、あこれみんな、ね、リスネズミなんだね、あそうなんだ、はいはいはい、なんか誰でもたどり着けそうな迷路だな上から俯瞰視点で見れちゃうからな。この迷路難しい、こんな奥まで来たのに全然ゴールにたどり着けないよ、全然奥まで来てないよ君、もう少し努力というものを知ってほしいね。あ君はなんだい、難しい迷路だ、解けそうにない、でもここまで来て引き返すのもな、まあまあまっすぐしか来てねえぞお前、選択肢3つぐらいしかやってねえぞお前まだ。まあいっか、こっちは、行き止まりですね。こっちにこう行けばいいのかな。お、女の人がいる、こんにちは。うん、行き止まりですわ、どうしましょう。私ここで3時間も迷ってるの、もう一生出れねえじゃん、もうここまで来ちゃったら、もうここまで来ちゃったらもう出るのにもう6時間ぐらいかかっちゃうじゃん、終わったなあいつ。どうも、出来すぎくんみたいなコーディネートしてる、こんちきしょう、絶対ここがゴールだと思ったのに、根拠はなぜ、まあまあいいや、こっち行ってこっちがゴールですね。あすんごい難しかったな、めちゃめちゃ難しかった。あーまだいいまだいいまだいい、はいはいはい、これをまず開けて、おー資金の鍵手に入れたぞ。さあ入り口まで連れてってもらおうかな、ありがとう。よしこれでもう一回あの島に戻って、あの金の扉を開けてと、それであの宝箱を開けて、太陽様に会うのに必要なものを回収するって感じなのかな。よし行こう、よしいいぞいいぞ、めちゃめちゃよくできたゲームだな、よく中学生でこれを作るよね、すげえわ。よし鍵を開けて、魔法のジョル来た、さあこれを持ってじゃあ魔女のところに戻ろうかな、行くぜ。あ違う、魔女のところに戻るんじゃなくて、あれあれか、あの目に対してあげるのか、上の目あれに対してあげりゃいいんだな。オッケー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 、じゃああの目のところまで行って、はい、ジョールを使って目に水をかけた。さあどうなる、ものすごい速さでつるが伸び始めた、夢だけど夢じゃなかった、おーなんだこのマリオ3みてえな、来た来た来た、さあ上登って、はあ、雲の世界だ、うわすげえ、なんだなんだ、すげえスカイピアかな、はいはいはい、アッパーランドへの道ですかこれが、うわ太陽様だ卵の君みてえな、どうも太陽様、いやこんにちは、君が今年の使者だね、今年は随分と若い人だな、僕は毎年最高の教えで迷える子羊たちを救う太陽様だよ。それじゃあそろそろ始めようか、なんかすげえうさんくせえな、
いいかい、頭に思い浮かんだことは実現するんだよ。だから夢に持つことが大事なんだね。はいはいはい。これを引き寄せの法則と言ってたね。ほう。やっぱダメ、カメラ止めて。え、何、こんなこと言うのもなんなんだけどさ、実は今までの教えは僕のじゃないんだ。え、 YouTube。 おい、自己啓発系の動画見るな。だいたい光ってるだけで崇められて荷が重いんだよ。僕よりすごい人いっぱいいるから。だからさ、もう今年でもうやめにしない？もう僕のこと信仰するのはやめてほしいって伝えてきて。何それ何それ何それ、急展開すぎない？なんで急に心折れちゃったの？今年何があったの？何か急展開したの？君の中で何が起こったの？何の自己啓発を見たの？嘘をついてはいけないみたいな自己啓発が、うわー、荷が重すぎる。この空間に降り立つの嫌だ、絶対に。いろいろ聞いてくるんだろうな、今から。カメラとかを持ってさ、マイクとかを持って。ねえ、なんか台とか用意されてさ、これから記者会見始まりますみたいな感じで始まるんだろうな、嫌だな。やめてくれよ、質問は一人一個までだぞ。それで、太陽様は今年、なんておっしゃったの？なんて言ったの？気になる気になる！なんですって？もう進行しないでほしいっておっしゃったの？そんな、どうしましょう？そんな太陽様を進行できないなんて。ああ、もう PTA か、軽はずみな発言すぎる。カウンセラーに聞いてもらわなきゃ。明日からどうしよう。みんな落ち着きましょう。ひとまず今日は帰って、家に帰って寝るのよ。解決策は明日までに考えておくわ。おう、なんだなんだ、トムは家に帰ってきた。進行しすぎだろ、ちょっと。朝になった。おはよう。さあ、なんだ、ここからはどう行動すればいいんだろう。太陽様を進行できないなんて辛くて泣いちゃう。だから進行しすぎだって、お前ら。ちょっと、体を、てか身を預けすぎなんだよ。解決策ならきっと魔女様が出してくれるわ。だから魔女様にどうするか聞いてきてちょうだい。あ、わかりました。お母さんはもうショックで動けないわ。え、マジ？そんなに大事件なの？太陽様の話は YouTube の押し売りだったのか、受け売りだったのか。ということは、あの立派な教えをアップしている YouTuber がいるというのか。まあそういうことだよね、要は。参考にしている YouTuber がどこかしらに存在するってことだよね。はいはいはい。だから、あの太陽様が見ている YouTube の視聴履歴を見れば、今までのあの教えだったりとか、これからの教えを見ることができるから、まあなんか YouTube の視聴履歴がこれからの進行する先になるのかな、要は。そういうことになるよね。昨日寝るときに考えたのよ。はい。太陽様の決めたことは絶対なの。だからもう進行はやめるしかないわ。おお、潔い。でも私たちは何かを進行しないと生きていけないの。それでね、私思いついちゃったのよ。なんだい？違うものを進行すればいいのよ。丸くて光るあったかいもの。なんだ、何を進行するつもりなんだ？うわー、格が一気に落ちたね。一気に奇妙な村になったな。みんなは電球を進行することにしたようだ。電球様、電球様、我らが電球様。これでよかったのかな。ちゃんちゃんじゃねえんだよでも主人公が一歩下がることによってハートマークになったね、この村の人たちの陣営が。はい、どうもありがとうございました。さあ、ということでね、まあ女子中学生の方がこう作ってくれたゲームということで、まあなんか結構あれだね、なんかほんわかしてたね、本当に。でも終わり方とかも落ちとかも結構なんかふわっとしてて面白かったな。でもそれにしてもさ、そのストーリーの構成というかさ、まあここをこうしてこうする、こうすればこうなる、こうすればこうなるっていう道筋がしっかりできてたから、すごいやりやすいゲームだったね。うん、なんか中学生がやっぱり作ってるとは思えねえな。なんか中学生が作るゲームってなってくると、本当になんつうんだろう、こうフレームみたいな、なんかもう手から右手から火が50個ぐらい出てくるみたいな、なんかそんなゲーム作りそうだけど、めちゃめちゃでかい体験を持ってこう冒険するみたいなね。なんかまあまあ、でも女子中学生だしね、まあ女子が作るゲームとしてはこんな感じなのかな。まあすごいなんか面白かったです。ということで以上、日の当たる村でございました。また次回もよろしくお願いします。面白いと思ったらぜひ高評価よろしくお願いします。また会いましょう。それではアミアンツ、バイバーイ。